トミー・ジョン手術からのリハビリで現在は育成選手として契約している岩崎投手。中日ドラゴンズではまだ1試合のみの登板にとどまっています。ただそこから大復活をしているというところで、立浪監督も支配下復帰を示唆しているということを見ていきましょう。岩崎投手は2007年にドラフト1位でホークスに入団した右のリリーフのピッチャーです。入団5年目までは先発ピッチャーとして登板をすることが多かったんですけれども、通算で10勝以上を挙げるという感じで、まずまず先発としても台頭してきたという頃だったんですけれども、リリーフ投手に転向となりました。そして2017年、72試合の登板で防御率が 1.99、 40ホールド、ウィップ1イニングあたりに出したランナーが 0.98 という驚異的な成績を残しました。この2017年がキャリアハイという数値で、年俸としても1億円を超えました。逆に言うと、この年以外は50試合以上登板した年っていうのもなく、故障に悩まされることが多い野球人生というのがこの岩崎投手ですね。2022年のシーズンから又吉投手の人的保障で中日ドラゴンズに入団しています。そしてその年にいきなりトミー・ジョン手術を受けまして、中日ドラゴンズでの登板っていうのは通算でわずか1試合のみということで、人的保障で入団した時も結構期待されたんですけれども、なかなか中日ドラゴンズでは活躍するしない以前に、怪我の影響で登板ができていないという状況になっています。そういった背景もありまして、現在は育成契約ということになっておりまして、そして年齢としても34歳で、岩崎投手自身もプロ野球人生をかけた崖っぷちの状況に陥っているという状況でございます。そんな岩崎投手が手術後に大復活を遂げているということで、こちら見ていきたいと思います。岩崎投手はトミー・ジョン手術を受けて、現状としては1年ちょっと経っているという状態でございます。すでに実戦形式で打者に対して登板ができる状態まで復活してきているということですね。かなり順調な回復を見せているのかなという印象ですね。トミー・ジョン手術だと復帰まで1年半から2年かかるというようなピッチャーもいる中で、かなり順調に回復していると思います。直球は最速すでに153キロを計測していて、スピードとしては一軍で戦えるレベルまで戻ってきているという状況ですね。そして実戦形式の登板でも打者をしっかりとストレートで打ち取るというような投球も見せておりまして、もう実戦でも投げられるぐらいのところまで復活してきているという段階ですね。落合コーチもこの岩崎投手の投球を見て、2年間働いてくれていたらと思わせるくらいいいボールを投げているというふうに評価しているんですね。この2年間中日最下位だったわけなんですけれども、岩崎投手がいてくれたらもしかしたらちょっと順位違っていたんじゃないかと、そう思わせるぐらいのボールを投げているというふうにベタ褒めしています。そして岩崎投手自身も力感なく投げても球が走っているということですね。手応えを感じているという段階でございます。そしてカーブだけですけれども、すでに変化球も投じているということで、本当に順調な回復で、なおかつかなり回復段階もいいというところまで来ています。トミー・ジョン手術を受けた後に球速であったり球威が上がるピッチャーっていうのも結構多くて、岩崎投手ももしかするとパワーアップして全盛期に近いぐらいの成績にまで復活してくれるんじゃないかというところまで期待したいですね。本当に肘の状態とか全く不安なく万全の状態で腕を振ることができれば、これまで以上に球速球威が上がるっていうことは十分考えられると思います。かなり期待できるステップを踏んでいる岩崎投手なんですけれども、立浪監督も支配下昇格を示唆しているということで、こちらについても見ていきたいと思います。立浪監督は実際に復活後の岩崎投手の投球を見ているんですね。その時にやっぱりボールに力があるというふうに語っていて、最速153キロのストレート、このあたりっていうのを間違いなく評価しているという状況です。加えて順調に来ている、来季に期待ということで、来シーズンに期待しているということなんですけれども、育成契約ではあるけれども、中継ぎの一枚として考えていると、これほどまでにもうすでに期待をしているという状況ですね。してもうここまで投げられているのでというふうにも語っているということですね。今の時点でももう一軍で通用するんじゃないかと、そういったコメントになっているわけで、立浪監督ももう来シーズン岩崎投手使えたらいいなと、それぐらいのことを考えているという状況ですね。現状中日は支配下登録枠10名程度、空きがあるということですね。順調に来れば岩崎投手が支配下に復帰するっていう可能性も十分あるという状況にはなってきています。
中日は今シーズン特に序盤でベテランの投手陣、例えば谷本投手とか、あとはまあ砂田投手、中堅ですけれども砂田投手であったり、まあ、あとは田島投手とか祖父江投手とか、まあ、こういったリリーフピッチャーが苦戦することがありまして、ちょっと中継ぎ苦しいぞという感じだったんですけれども、まあ、中盤以降は結構中継ぎの枚数は充実してきたと。まあ、一方、新外国人野手がもし獲得されて活躍するということになりますと、フェリス投手を中継ぎで一軍登録できない可能性っていうのも出てきまして、まあ、ここが一つ、岩崎投手が復活してくると使いやすいというところあると思います。そして経験豊富なリリーフピッチャーっていうのがまあ現状少なく、まあ、例えば松山投手とか、まあ、あとは斉藤投手とか、まあ、最近こう一軍でなんとか活躍できるようになってきたと、まあ、そういったピッチャーが結構多いんですけれども、若くて息のいいピッチャーが多い一方で、ベテランの域に入ってきたピッチャーっていうのが、まあ、なかなか一軍にはいないという状況ですから、まあ、岩崎投手が入ってきて、なおかつセットアッパー争いをできるくらいになると、まあ、さらに安定感も増してくると思います。岩崎投手のまあ経験があれば、ブルペンの中での存在感とか、まあ、あとは周りとのコミュニケーションとか、このあたりっていうのをプラスに働いてくるんじゃないかなというふうに思います。では続いて、岩崎投手がこれから一軍に復帰していく上でのステップ計画というところを見ていきたいと思います。実戦形式の登板で実際に打者に対してもう対戦できると、これぐらいのところまで復活している岩崎投手です。これからオフにかけてピッチング練習に継続的に取り組んでいくというような予定を立てていますね。まあオフなので、まあ、バッターと対峙するっていうところはなかなか経験としては難しいんですけれども、まずはピッチング練習、まあブルペン投球とかキャッチボールとか、まあそういったところを総合的に取り組んでいくと。そして2月のキャンプインの時点で他のピッチャーと同じ状態で入っていけるようにというふうに岩崎投手は計画を立てているということですね。まあ、やっぱりキャンプの時点で他のピッチャーとはまあ別メニューとかになってしまうと、まあ、実戦に入るっていうところもまあかなり遅くなってしまうと思いますから、まあ、ここで一緒に入っていければ他のピッチャーと横並びで競争できるわけですから、やっぱりここを目指していきたいですよね。まあ、現状としてはまっすぐがメインで、まあ、カーブをちょっと練習するという程度ではあるんですけれども、キャンプに入った頃から変化球の精度を上げるというところについても取り組むという話になっています。キャンプでの実戦でしっかりと結果を残すことができれば、オープン戦でも起用されて、そしてオープン戦でもいい投球ができれば開幕一軍というような可能性っていうのもゼロではないと、まあ、そういったステップにはなってきています。まあ、ただ落合コーチも焦らずにというふうに話している通りで、まあ、手術後まだ1年ほどしか経っていないというような状態ですから、まあ、正直ピッチの上げすぎっていうのには相当注意しなければいけないと思います。故障に関して、まあ、悪化してしまうとか、そういった部分ももちろんあるんですけれども、やっぱり自分本来の投球が完璧にできるようになるまでしっかりと調整をしていって、まあ、実戦に入っていくとか、まあ、そういったフェーズを踏んでいくことが重要なのかなと思いますね。なのでやっぱりまずは開幕から2軍でしっかりと結果を残して、例えばまあ2軍で連投とかもできる状態、して防御率としても2点台とかで抑えられる状態、まあ、そういった状態で支配下登録を勝ち取って、シーズンの中盤くらいから一軍で投げていって、まあ、最終的には勝ちパターンに入っていると、まあ、こういった流れっていうのが理想であり、なおかつ現実的なのかなというふうに思いますね。やっぱり一番の理想は開幕一軍ですけれども、まあ、ここはちょっと厳しい部分もあるとは思います。まあ、いずれにしても中継ぎ陣さらに熱くなる可能性がありますので、岩崎投手に期待したいと思います。以上です。